今日は、水彩画を始めたいと思っている方々のために、いろいろと道具などの説明をしたいと思います。まず絵の具ですけれども、絵の具の説明から入ります。私が使っている絵の具、を今説明いたします。まず、これがオペラ、ホルベインの絵の具を使っております。オペラです。でこれが、マンガニーズブルーノーバ、それから、カドミウムイエローのライトですね。それから今度これはクリムソンレイキ。オペラというのはピンク色の明るい色ですけど、クリムソンレイキは、少し黒が混ざったような暗い、赤になります。それからプルシャンブルー、これは青の、非常に濃い青になります。それから、レモンイエロー、これはイエロー、カドミウムイエローライトよりも明るくてちょっと青みがかった、色です。それから、サップグリーン、これは非常に自然界に、ある緑の色に割と近い色だと思っています。それからセピア、これは茶色の非常に濃いやつです。黒の代わりにも使えますので、重宝しています。さて、これが2号チューブです。値段としては200円から300円ぐらいですね。それから、これが5号チューブ、まあ5、600円というところだと思います。まあ初心者の方は小さいチューブで、よろしいと思います。たくさん絵を描く方はね、大きい方がずっとお得になると思います。だいたいこの2、4、6、8色なんですけども、もう多くの、絵を描かれる方の中には、ほとんど20色とか、色をたくさん持って、絵を描いている方がおられますけれども、そういう方の間違い、失敗というのはですね、色を使いこなせてないということです。プロでもなかなか何十色の色をですね全部使って描けといったら結構おかしな、難しいことになると思います。ですから、初心者の方は特にですね、色は、本当にこのぐらいの色で絞って描いた方がいいと思います。特に三原色のオペラとかこういうマンガニスの、まあ、人によっては同じ赤でも、同じ青でもですね、いろんな種類があります。で、私も昔よく、いろんな色を、まあ、買ってきては試して、使っておりました。ですから今でもそういうのが昔のが残ってるのもありますけども、ほとんどそういうのは必要ないです。なるだけ色の数を絞って、自分の使いやすい色を探しで出してですね、それを、2色なり3色を混ぜて使っていくと、それの方がですね、まあ、絵の、色の調和も取れますし、さまざまな色のバリエーションが、使えると思います。まあ、絵の具としてはこんなところですかね。で、パレットですけども、本当にこの、まあ、安いパレット、これ100円の100均のパレットです。こういうのを使っております。まあ、横浜絵画サロンというのは横浜で教室をやっておりますけれども、障害学習をコンセプトにしいたしましてやっておりますので、本当に気軽に、絵を始めたいという方を対象にしております。で、道具もですね、なるだけ安く揃えるように、手配しております。で、教室の、料金ですけども、かなり、安くなっています。他の教室に比べてはかなりもう半額とか何分の1かとの値段で教えております。まあ、絵はどこでも描けますし、お金も、まあ、かからない、
書き方によっては、いくらでもかかるんでしょうけれども、道具もそれほど高いものは必要ありませんし、絵の具の数もそんなに必要ありません。画用紙もそんなに高いものでもありません。そういうことで、なかなか近所に、適当な教室がないという方でも、これから絵を始められるように、こちらでも動画を配信していきたいと思います。では筆の説明をしたいと思います。まずこれは、天然の天の毛です。非常に柔らかくて、値段も少し張ります。これは、やはりイタチ系の毛と、ナイロンが少し含まれております。混合の筆となります。でこれは平筆ですけれども、やはりイタチの毛、イタチでもいろいろ種類があると思いますけど、これも少し固めになります。それからこれは割と柔らかい筆で太い筆ですけども、広い面を塗るときには、こういう大きな柔らかい筆を使った方が、ムラがないできないので良いかと思います。これはナイロンの筆ですけど、これは人工のナイロン、非常に割と腰が硬いです。私のように筆のさばき、スピード感を大切にする書き方をするものにとっては非常に使いやすい、重宝しております。値段としては人工物ですので非常に安いです。天然の何分の1かで買えると思います。大体この天然の天の毛、柔らかいやつ、これで多分1本1000円ぐらい。これも少し大きいんです。これはやはりナイロンと混合ですので、やはり1000円ぐらいで買えます。このような筆で十分だと思います。シャープペンはこれはダイソーの、100均のシャープペンで、結構使えます。これがドローイングペン、サインペンというのも言いますけども、だいたい太さは 0.05 から 0.5 ぐらいを私は使っております。スケッチの時に、野外スケッチの時に、よく使います。耐水性のペンです。今はコロナウイルス化の、真っ只中にありますので、皆さんも教室等に、通うのはなかなか大変だと思います。そこで本当に自分で、独学で勉強したい、という方のためにですね、これからも、初心者の方のためにいろいろと動画を発信してまいりたいと思います。チャンネル登録もよろしくお願いいたします。これから、基本的な色の使い方、絵の具の使い方、デッサンの仕方、構図の取り方、そういうものも、やっていきたいと思います。障害学習として、絵を描くということは非常に一人で、できることですので、これから皆さんが、選ぶ趣味としてはよろしいかと思います。